非常に不運が続いている。2020年に米大リーグでサイヤング賞を受賞した DeNA の超大物新外国人トレバー・バウアー投手の3度目の1軍登板は来日後最短の2回8安打7失点で降板した。またもノックアウトされ連敗に非常に不運が続いている。2ストライクからの打率というのは普通は1割8分くらいだが、今は7割近い状況。フェアになった打球がことごとく安打になってしまってはなかなかいい結果にはならないと語った。お、そうだな。斉藤佑樹みたいに毎試合課題が見つかってんな。どんでんに見せたら、もっと投げ込めって言われるやろな。不運なのは日本の野球が思ったより、レベル高かったことやで。あのフィルダースチョイスは、かわいそうだったな、それぐらいだわ。運が悪いなら、仕方ないな。2年ブランクあって、ボールも違うんだから、時間必要だろ。球速出てもこれだけ、カンカン打たれたのショックやろな、NPB 研究家になるしかないよ。運悪いのは事実なんやけどな。徐々にネタキャラになりつつある。次回のおのおでもしないと。